こんにちは、あやかです。今日はですね、本当に皆さんね、毎日忙しいとかこう頑張ってたりすることがあると、こう目の前のことに一生懸命になってしまって、なんでこれ頑張ってたんだろうとか、まあいろいろやることあるけどどれが一番大事なんだっけとか、いろいろ思うことあると思うんですよ。なので、まあ、定期的に自分の目標とか、その目標に対してどういうことをやったらいいのかとか振り返る時間が必要だなというふうに思っていて、今回は私もちょっと仕事とかいろいろ落ち着いたので、ご一緒にあの目標とか計画をね、振り返って立てていきたいなというふうに思っています。で、今回は目標編で、まあ、次回ちょっと計画を立てていこうかなというふうに思いますので、よかったら一緒に立てていきましょう。はい、ということで皆さん立てられたでしょうか。今回はちょっと目標だけなんですけれども、私も立てることがなんとかできましたので発表していきたいと思います。ここにね、出していこうかと思うんですけど、まずはこのね、 YouTube 本当に見ていただいてありがとうございます。なんとか今583人の方ですかね、見ていただいて本当に嬉しいです。こういいねって押してくださったりとか、コメントくださったりとかして本当に励みになっています。なのでこの活動をね、今後どういう風にしていこうかなっていうところを少し考えていこうかなと思います。発表します。もうこれはね、ずっと変わらないんですけど、オリジナル曲、カバー曲、あとはこうジャケットとか、そういうね、写真を撮っていって、そういうので皆さんに楽しんでもらうっていうのが一番ですね。で、2つ目は演奏、作曲、撮影技術を高めるために、今までのことを振り返りながらレッスンとか教材とかを用いて、よりこう技術をね、向上させていくっていうことと、あとは3つ目、あとは作品の質を向上させるために、音楽、カメラの機材をどんどんと整えていく。私結構ガジェット系も大好きで、本当でもガジェットをね、変えると確かに作品わかるけど、でも2つ目に挙げたように、こうやっぱり技術が伴わないと本当になんていうかダメだなって思うんですね。だからまずはそういう向上させるってところなんですけど、やっぱりいい機材を使うとより早くこう向上できたりとかすると思うので、そういうところもね、しっかりと整えていきたいなというふうに思ってます。で、2つ目、すごい2つ目はね、たくさんあるんですよ。2つ目は生活についてちょっと立ててみました。ここはまあ私以外にも結構共通な目標とかになるかなと思うので、よかったらまあ参考になるかわかんないですけど、私はこんな感じで立てたよということで、あの皆さんの目標とちょっと合わせながらね、どんな目標とか、まあこういう目標の方が達成しやすいよとかあったら教えてください。まずは1つ目、日勤夜勤に合わせた十分な睡眠時間を取ることです。はい、私はね、結構睡眠のリズムが本当に乱れてて、それは夜勤を始めたからじゃなくて、日勤をやってる時から私結構夜寝れない子なんですよ。夜中いろいろやりたいことがね、出るっていうことが一番の原因かなとは思うんですね。なのでこういう目標とかすっきりさせて、やっぱり生活リズムを整えるっていうこと、あとやるべきことはこの時間にやるとか決めることが、ね、一番大事だと思うので、まずはまあこの周囲のことを整えることが睡眠の質を高めるかなというふうに思いますので、ちょっとこう生活リズム全体をね、ちゃんと考えていきたいなと思います。あと2つ目、食事、バランスの取れた食事が取れるってことで、まあ、基本的にはタンパク質と野菜ですね。あとは炭水化物、まあ、全部とりあえず、まあ、3個のね、3つは取れるように、まあ、ほんと簡単な食事ですけど、肉野菜炒めとか、あとはお鍋とか、あとはまあ夏なので冷やし中華とか、まあ、なんかそういう風にそのバランスを取りながら摂取できるものをね、ちゃんと取っていこうかなと思います。で、
で3つ目、家事についてなんですけど、やっぱりこう週に1回カバー動画を上げてるんですけど、その週でね、やっぱりお部屋がどうしてもこうごちゃごちゃってなっちゃったりとかするので、それを防ぎたいなと思っていて、やっぱり日頃のね、掃除洗濯、定期的な大掃除、必要な家具の購入を通して整った部屋を維持できるっていうところがね、私の目標です。本当にこれは目標、マジ大事。やっぱり部屋が汚れてると、なんていうか、無駄な時間が増えるんですよね。もっといい作品をやりたいってなったら、こう時間が必要じゃないですか。だからその時間を練習するためにも、ちゃんとこう整えていった方がいいと思うので、やっていきたいと思います。あと4つ目、私もね、そろそろ年になりましたので、美容に関して、年齢や季節に合った基礎化粧品、化粧品を使うことができるということで、今は結構ファンケルの化粧品とか化粧水を、基礎化粧品ね、使っていて、特にこう目立ったトラブルとかはないんですけど、やっぱりこうもう少しカバー力が欲しいなって思ったりとか、アイシャドウとかは結構いろんなのを使っているので、その季節に合ったものとか、チークとかですね、あとリップとかも、どうしてもリップはね、一番合うものがないんですよ。私アトピーなんですけど、本当にね、唇が荒れてしまって、すぐこうリップを塗ると、ポロポロってなっちゃうんですよね。なので合うものがあればなって、やっぱりそろそろこう年齢重ねると、化粧してないってちょっとちゃんとしてないみたいになっちゃうのかなって思うので、場合によってね。なので、まあ、ちゃんとお化粧してる感が出せるようなお化粧をね、学んでいきたいなというふうに思います。5、衣服、季節、お肌に合った衣類を整えるっていうところで、まあ、さっきも言ったように私はアトピーなので、なんかちょっとこう痒かったりするものとかもあるんですよ。あとなので、まあ、そういうのがないようにしたいんですけど、もう本当に私は結構節約のためにあんまり服を買わなかったりするんですね。だけどあまりにも昔から着てる服、そう、お洋服を買わないんですよ。あと海外から戻ってきた時に結構新しめの服をね、向こうで捨ててきちゃったんですよね。だからちょっと古い服しか今なくて、あまりにもずっと同じ服を着てたりとかするのは、やっぱ撮影してるとずっとあの服また着てるなってなっちゃうので、まあ、ちゃんとね、定期的にお洋服を買い替えたいなと思うし、まあ、できればそんな安っぽい感じじゃなくて、長く付き合えるようなインナーだとかお洋服をね、していきたいなっていうふうに思います。はい。で、これは事務的なものなんですけど、6、手続きね、事務手続きをためずに1ヶ月以内に行う。いや本当にこれはね、ためちゃうのなんかいつの間にか2ヶ月とか1ヶ月とか経っちゃうので、まあ、それよりもちょっとカバー動画撮りたいなとか、何かしなきゃとか思ってしまって後回しになっちゃうので、まあ、なんか定期的にね、どこかでやるとタイミングをね、作っていきたいなというふうに思います。なんかやっぱね、それすごくね、いいことをこの間聞いて、なんかこうやるべきことを頭の中に溜め込んでいると、ずっとそれがね、こう頭の中に残っていて、なんか消費されてしまう、カロリーっていうか、なんかこう労力を消費してしまうらしいんですね。なのでそういうのがいっぱいこう吐き出してしまった方が、頭がすっきりして、その消費エネルギーが減るので、違うことに注力できるってことになると思うので、やるべきことはパッとやって、パッとね、済ませてしまうっていうのがね、一番大事かなというふうに思います。で、7、次はね、交友関係についてもね、やって立ててみました。異なる価値観や目標を持っている方のお話を聞き、視野を広げ、考えを深めるというところにしてみました。本当にね、前友達とも言ったんですけど、意外ともうそんなに会う、なんか委員会に毎日遊びますとかそこまでないから、本当稼働得るぐらい、月に1回とかでも私は十分にこう息抜きになったりとか刺激もらえたりするので、そういう1回を大事にしたいなっていうふうに思ってるんですけど、まあちょっとコロナとかでね、なかなかこう対
面と向かってお話しするっていうのが難しくなってきてるかなとは思うんですけど、今はなんかこうインターネット上でもね、いろんなこう集まりとかいろいろあるかなと思うので、そんなにお金をかけずにね、いろんな人とこう交流とかをして、まあ異なる考えとか価値観を持った人のお話を聞いて、あ、こう人間的に成長したいなっていうふうに思っております。8ではですね、お金収支を最適化し、貯金を増やし、資産運用に関する情報収集し始めるというところで、そういう目標を立てたんですけど、まあ、まずは、まあ、の活動とか日常生活でどういうものが欲しいっていうのを全部出していって、でそれを捻出するためにいくら必要で、今の資産ではどれぐらいの期間が必要でとかを考えていきたいなと思ってて、だそういうのがねないとねドキドキしちゃうんですよね。だからね、そういうのはちゃんと考えていこうと思います。あと私ね、奨学金をすごい借りていて月3万円ぐらい返してるんですよ。まあ、そういうのもあってやっぱりちゃんとね返せるような状況もちゃんと作っていきたいから、ちゃんと貯金をしてね、まあ、資産運用っていうほど大きなお金を今持ってないし、使いたいこともたくさんあるので、まあ、攻める資金とね、こう貯める守る資金みたいなのを分けながら、こうデッドラインを作って先行きを見越した上で使っていきたいなというふうに思ってます。ということで3、大きくね次は3つ目、仕事なんですけど、まあ、仕事に関しては結構仕事場でね立ててしまってるので、まあ、基本的な目標はそっちにあるんですけど、まあ、自分の中でこういうことしたいなとか注力したいなってことをちょっと挙げてみました。まず1個目、救急に関する知識をまとめるっていうところで、まとめて生かすってところまでやりたいかな。結構私は救急やった後にいろんな仕事もしたので、救急で忘れてることがあるんですけど、今は救急をやらせていただいていて、こう昔のね勉強したものとかを取り出して振り返ることが多いんですけど、まあ、振り返って見てるだけじゃこう頭をフェーってねなっちゃうので、一回こうパソコンとかを使って自分のなんか救急大辞典みたいな全書みたいなのをずっと作りたいなと思っているので、ちょっとそれをね仕事の空いてる時間とか自由時間にね作っていきたいなというふうに思ってます。あとはなんか勉強会の資料も作らないといけないので、それもねまずは作って考えていきたいかなと思います。あとは2、認定の看護師の情報を、認定看護師の資格の情報ですねを収集するというところで、まあ、認定の看護師とかもすごくかっこいいなって思いますし、そういうちゃんと知識を持って接してあげるってことがすごく大事かなと思うので、ちょっとそういう話を聞いてみたりとか情報を少し集めていきたいなと思ってます。あと3つ、次はね手続きやることを迅速にこなす、まあ、当たり前なんですけどでもやっぱね仕事の手続きとかはもうすごい迅速にね行うんですけど、なんかね個人的なのはちょっと遅れがちなんですけどね、まあ今まで通り継続してそれを行うっていうところにしようかなと思っております。はい、ということでこんな感じで立ててみました。皆さんのこの目標はいかがだったでしょうか。とりあえず、まあ、大きな今のところの目標も期限とか何も決めずに、とりあえず私の達成したいことをつらつらと書いてみました。でこっから次回は細かくこれを達成するために何をしたいのか、何ができるのかっていうのを考えていって、でもう少し短期目標とかねをこうどれぐらいの期間でどれぐらいのことを達成したいのかとかをね考えていきたいなというふうに思います。よかったら一緒に考えてみてください。ということで最後までご覧いただきありがとうございます。Thank you for watching. Bye!